脳のバグ。なぜ人は沈没船に乗り続けるのか。株、仕事、恋愛。本当はやめた方がいいのに続けてしまう。なぜか。今まで使った時間やお金がもったいないから。でも過去の投資はもう戻らない。これをサンクコスト効果という。あなたは捨てられる？ 1、 やめられなかった経験ある。2、損切りは得意。3、もったいないと思う。コメント欄で番号で教えて。